こんにちは、1日1トレジョです。今日紹介する商品はオーガニックのドライローステッドアンソルティドカシューです。ローストしてあって、塩味がない、カシューということです。ナッツ類はその塩があるものとないものと売ってたりするので、そこら辺をよく見てみてください。こちらは1袋 454g で26cm、 横が 16cm。 この絵は一体何なんでしょうか。太陽と何なんでしょうね、これ山、何の絵なんだろう、畑かな。ちょっと絵が謎です。どこ産かというとインド産です。いつもファンシーナッツっていう、なんかいろいろな種類、アーモンドやクルミとカシューナッツ、あとブラジリアンナッツ、ブラジルナッツっていうのが混ざったやつを買ってるんですけれども、なんかちょっと最近飽きてきたので、このカシューを買ってみたんですが、結構こういうなんてミックスナッツっていうと、あんまり自分の好きじゃないレーズンが入ってたり、甘いチョコレートが入ってたりとかするので、自分でこうそれぞれの食べたい種類のそれぞれのナッツを買って混ぜ合わせて自分のお好みのミックスを作るっていう人がお友達でいて、あ、なるほど、それいいなと思って真似するようになりました。その時に例えばカシューナッツはソルトだけど、アーモンドの方はソルトなしとか、自分でその塩加減も調節できますし、とてもおすすめです。これ思い切って何個あるか数えてみるか。大体これで100、これが 100個ずつで、これが端なので310から20分くらいかな、これで割れちゃってるけど、なので320弱くらいのカシューナッツが入ってると思います。大きそうなカシューナッツで3センチくらい、平均は2.3 センチくらい。なんか私が思うイメージなんですけど、オーガニックのカシューナッツはやっぱりちょっと痩せててキュッとした感じ、小さくてちょっとキュッとした感じなのが多くて、オーガニックじゃないカシューナッツの方がちょっとふっくらしたイメージがあります。数えて満足しちゃった。1個いただいてみます。なんていうかな、こうちょっと身にやっぱり身の引き締まったような味のするカシューな味がします。なんか脂肪だけじゃないよっていう感じの、食べててしょっぱってならないから、結構何個でもいけちゃいそうな感じです。ちょっとたっぷりめで食べきれる量っていう感じなので、ほんとお土産とかに最適ではないでしょうか。1日1トレジョでは、トレーダー上手の商品を次々紹介しておりますので、他の動画もよろしければぜひご覧ください。